ち上げました。セカンド小深田、いやいやライト、いやいや取れません、取れません。なんとなんと、セカンド小深田、ライト小郷、その間に打球がポトリ。バッターランナーの岡は二塁まで行っています。記録はツーベースヒット。上空今9メートル、やや強めの風が吹いています。三遊間抜けていく、二塁ランナー岡は三塁へ進みます。ノーアウトランナー三塁一塁、マリンズがチャンスを広げました。打ち上げました、浅めのライトフライ、いやいや少し伸びている。三塁ランナータッチアップ、岡が帰ってきます。1点を返しました千葉ロッテマリーンズ、2対1、1点差。引っ張って三塁線抜けていった。さあ一塁ランナー藤岡、二塁を回って三塁、回るか回るか、止まります、止まりました。山口のツーベースヒット、ツーアウトランナー三塁二塁となります。思い切って引っ張った山口の打球、三塁線を抜けていきました。が打ちました。3対2、千葉ロッテマリーンズ逆転。安田が今日もいいところで打ちました。打球はセンターへ抜けていきました。この回の先頭バッター藤岡雄大、センター前ヒット、ノーアウトランナー一塁。一塁を大きく回ったところで止まります。柿沼、今シーズンの初ヒットが出ました。ツーアウトから柿沼がヒット、ツーアウトランナー一塁。今シーズンの初ヒットです。いやこれで柿沼が開幕しましたね。打球はレフトへ、レフトへ、いい角度で上がっている。どうだ、入った、スタンドまで届きました。岡大海スリーランホームラン、レフトスタンドまで持っていきました岡大海。大きな大きな追加点です。一気に6対2、その差が4点と広がります。笑顔の岡、僕は強い風が吹いているんですが、関係なくレフトスタンドまで持っていきました。ところなんですよね、これが岡のスリーランホームラン。高く上がってそのまま打球はレフトスタンドまで行きました。あ、岡は打った直後にガッツポーズをしています。確信してましたね。そうなんですね、これもね、種市のリズムが良くなってきたっていうところもありますよね。そうですね。
今シーズンの第7号。素晴らしい当たりでしたね。飛びましたね。いやまたね、吉田さんがね、ホームランの話をしたからですよ。そうですね、はい。いや、山口らしいパワー全開の打球。もう途中でセンターの辰巳が追うのをやめました。はい、これが山口の一発。センター右へここまで行きました。アウトハイの、ね、球ですけれども、しっかり押し込めましたよね。押し込んでいる、はい、押し込まないとなかなか。安田センターへ、辰巳下がる、頭上を越えていく。打った安田は悠々と二塁へ、ツーベースヒット。引っ張った打球はレフト線。二塁ランナー安田が帰ってきます。井上にもタイムリーヒットが出ました。タイムリーツーベース。千葉ロッテマリンズ8点目が入ります。8対2。山口ホームライン、安田ツーベース、井上ツーベース。いや、井上もこの1本はほっとしてるんじゃないですか。もちろん違いますよ。あ、そうですか。岡レフト前、今日3本目のヒットです。ツーベース、ホームラン、シングルヒット、3安打。岡選手、どうでしょうね。岡ひろみ猛打賞。ノーアウト、引っ張った、こぼしている。サードのフランコ、グラブに当てたんですが取ることはできませんでした。大きなカーブ、それを打ち返したセンター前、タイムリーヒットになります。山口のタイムリーヒット、マリンズが追加点、9点目が入りました。9対2。山口も今日3本目のヒット。いや、この大きなカーブをよく打ちました。見逃せばボール気味の高さだと思う。打球はレフトの前で弾む。安田にもタイムリーヒットが生まれました。千葉ロッテマリーンズ10点目が入ります。10対2。一気にイーグルスを突き放します。安田も3本目のヒット。決して甘いボールじゃないですよね。そうなんですよね、まあ、これはね積極